S랭크 마물 펜리르가 출몰한 마을. 파티, 불꽃의 용화가 나타나 마물 퇴치에 성공합니다. 식탁에서 밥 먹는 3명과 그들의 꼬붕. 오늘의 주인공 크루트. お前はクビでこれから私たちがさらに強くなるには高位の魔術師の力が必要不可欠でしょ。 거만 함이 물오른 이들은 크루트를 해고하고 생활비를 벌기 위해 급한 대로 직업소개소에 들어가 보는 크루트. 仕事を探してます。まずは面談と適性検査を行わせていただきますね。クルトーロックハンス、15歳です。ご出身はハスト村っていう新山脈の中の村です。あの辺りに村なんてあったんですね。それでは適性検査に移りますね。 적성 검사를 해보지만 안타깝게도 모두 무재능, 지등급이네요. 戦闘系の適性全部才能なし。 일단 간단한 체력 테스트 해보고 あれ、なんだかちょっと魔力が吸われた感じが。重い。いいですよ。 공사 현장으로 파견됩니다. いいか坊主、セメントを作って補修しろ。はい。報酬は出来高制だからサボると損だぞ。 3시간 뒤 なんじゃこりゃこの広大な西側の壁の3分の1をたった3時間で。お前あとどのくらい働ける？ 1週間はここで働かせていただきたいと思っています。 悪いが報酬は今これだけしか払えん。残りは後日ハロワに振り込ませてもらうよ。 그렇게 일주일 동안 일을 하게 되어 기쁜 크루트였지만 明日からもう来なくていいぞ。 이틀 뒤 바로 또 잘리게 되는데 これ以上お前がいたら他に仕事が回せないんだよ。お前の仕事が早すぎんだ。 다시 직업소개소. 그때 진상 부리고 있는 이쁜 누님이 눈에 들어오죠. この方が交付の募集を前払いなしの成功報酬制だそうで、1週間以内に税金を払わないと山を差し押さえられちゃうんだよ。僕でもその仕事を受けることはできますか？村にいた頃は鉱山で採掘の手伝いをしたことがあります。 누님에게 경력을 어필해보는 크루트. ついてきて。 크루트가 떠나고 공사 현장에 남은 보수 서류가 도착했는데 사실 이것은 일반 흑포대가 아니라 마력 측정품. 마력이 많은 사람일수록 무겁게 느껴지는데 이번 물품은 궁정 마술사 정도의 마력이 아니면 반응하지 않아서 반품하려고 내놓았다는 것. 그날 저녁 テントが一つしか。2人で寝るには十分でしょ。ほら、食事。誰かが作ってくれた料理を食べるのは久しぶりなので嬉しいです。美味しいです。そう。眠れない。 헐벗고 자는 누님을 보고 깜짝 놀라 나가서 자기로 합니다. これで襲ってくるような人間かどうか見極めるつもりだったけど、いい子だね。 밤새 누님의 옷도 수선해 놓은 착한 크루트. 掘るポイントとか決めてるんですか？いや、適当に近くから掘る。闇雲に掘っても鉱石は出ませんよ。そうなの？ついてきてください。 따라가 보니 너무나 쉽게 광석이 발견되는데 水晶ですね。 주변 암석에서 대량의 수정을 파내고 魔法晶石にします。魔法晶石に加工できる魔法技師って国内に10人もいなかった気がするんだけど。 여기 있네. どんなに小さいものでも1時間はかかるって聞いた気がするんだけど。1時間？本場の魔法技師さんは1時間も魔力を放出できるんだ。 얘도 기본적으로 남의 얘기를 잘 안 듣는구만. 누님은 마정석을 팔러 잠시 마을에 가고 크루트는 이곳에서 기다리기로 합니다. 魔法晶石ですね。どこの工房でしょうか。それは王家直属冒険者の。失礼しました。 왕도의 어느 가게로 들어가는데요. ミミコにこれを買い取ってもらおうと思ってね。魔法晶石か。これちょっと待ってて。ユーリシアちゃん、これ金貨10枚で買い取るよ。はあ？ 하찮은 줄 알았는데 알고 보니 보통 마정석보다 10배의 마력이 담겨져 있던 것. あと49個あるんだけど。 사입하는 대신 조건을 들이미는 보라스니. まず一つ、この魔法晶石は私の店以外に売らないこと。もう一つはこれを作った人。教えて。それはダメ。これは命令だよ。宮廷魔術師の立場からの。私はもう王家直属じゃない。にしてはその身分をたまに利用してるみたいだけど。じゃあ友達としてお願い。その人が他国に流れないよう手を尽くしてちょうだい。 다음날 돌아가 보니 내 집이 생겼습니다. 家が一晩で建つことについてどう思う？うちの田舎ではよくあることでしたから。 크루트의 고향은 라스트 던전 앞 마을이었던 것 같은 느낌적인 느낌이네요.
くそ、なぜだ。炎が出ねえ。 크루트를 해고한 불꽃의 용화는 새로운 멤버를 영입했지만 어째서인지 힘을 제대로 못 내고 있습니다. このパーティーもうダメね。 크루트와 누님은 또다시 광석 채굴하러 출발. 僕は昨日大きな水晶を拾ったあたりを掘るつもりです。じゃあ僕は行きますね。 이번엔 각자 따로 해보기로 하는데 누님 큰 토파즈 하나 겟도라제. 그리고 크루트를 찾으러 가는데 동굴이 하나 생겨있네요. ちょうど僕もそっち行こうと思ってたんですよ。成果は？ごめんなさい。掘れたのはくず石ばかりで。 크루트의 미미한 활약에 안심하는 누님. それくず石？はい、ミスリルって言うんですけど、僕の田舎ではたくさん取れるので捨ててました。 알고 보니 돌 부스러기는 미스릴이었고 じゃあさっき言ってた目当ての鉱石って一体？オリハルコンです。 크루트가 목표로 한 건 전설의 금속이었죠. 그리고 새로운 터널이 개통되었습니다. 야호! 이틀 만에 일 끝마치고 마을로 돌아왔는데 お、バンダナさん。 전 동료가 찾아왔네요. 지금의 불꽃의 용화는 크루트가 없어 별다른 활약을 하지 못하고 수도녀는 교회로 돌아갔고 리더는 진상 리스트에 올라 수배가 떨어진 상황. 하지만 이런저런 설명은 생략하고 길드에서 잘렸다고 대충 둘러대는데요. 그러면서 지인의 공방에 일자리를 소개해줍니다. 実は知り合いの工房が人手不足で困ってるんや。手伝いに行ってあげてくれへん？この国に正式な許可を得たアトリエマイスターは15人しかおらん。お役に立てるでしょうか。自信持ち？じゃあ行ってきます。やれやれ。大賢者の弟子も楽じゃありませんね。 일자리가 생겨 기쁜 마음으로 공방을 찾아갔는데 주인은 안 보이고 조수 엘프가 맞아줍니다. 들어가 보니 한 일주일은 방치한 주방. なるほど。僕家事手伝いとして呼ばれたんだ。 30분 만에 새집처럼 청소를 하고 次は何をしたらいいかな。 조수를 찾아 어떤 방으로 들어갑니다. 어머! あなたは？オフィリア様は地下室に行かれていますよ。俺 헐벗은 소녀의 배에는 저주가 걸려 있었는데요. 少し見せてもらってもいいですか。 크루트는 저주를 살펴보는데 内臓もかなり傷ついてそう。これじゃあ食事は。すみません。何か軽い食事を用意しますね。 노출증 소녀를 위해 음식을 준비하기로 하죠. 그 시간 광석들을 팔러 온 누님. 金貨8万枚。とんでもないな。とんでもないね。ミスリルにオリハルコン。まさか本物だなんて。 미미코와 진지하게 크루트에 대해 상담을 합니다. それでその子のこと。これからどうするの？アトリエマイスターに据えたらどうかって思ってる。あいつは自分の実力を自覚してないどころか低く見積もりすぎている。あっちこっちで目立つよりある程度動きを抑制できた方がいい。 요리를 끝내자 나타난 공방 주인. おかゆ？奥の部屋の女の子がお腹が空いたって言っていたので。あの子については誰にも言ったらダメよ。 비밀을 지키라고 하고는 돈을 쥐어주고 이제 가도 좋다고 하죠. 그리고 크루테가 만든 죽을 소녀에게 가져다주는 승가씨. ゆっくり食べて。いい香り。 크루트를 믿고 맛있게 한 입 먹어보는데 뭐야? 크루트가 흑막이었어? やはり毒だったか。가 아니고 몸이 나았습니다. 呪いが消えている。 도대체 크루트는 평소 음식을 어떻게 하는 걸까요? 그 길로 미미코를 찾아온 두 사람. 大事な相談があってきた。 사실 노출증 소녀는 제3왕녀였습니다. 姫様、ご療養中と伺っておりましたが。実際はご病気ではなく、強力な呪術をかけられていたのだ。一体なぜ？何者かによる暗殺。リーゼロッテ様は国王陛下とグルマク帝国から嫁いできたフランソワズ王女との間に生まれた唯一の子だ。 그런데 굴마그 제국과의 전쟁이 끝나 평화가 시작되자 누군가가 그녀를 노리고 있다는 것. 私のところに来たのは呪術者を特定するためですね。しかし姫様、よく解除できましたね。すべてはクルト様という方のおかげです。 하이? クルトが作ったお粥をリーゼロッテ様が召し上がったら強力な呪術が解けたと。 네 사람은 모여 앉아 흑막이 될 만한 후보들을 뽑아 보기로 합니다. 王国遠征部隊第一将軍のサンノバ・リストカッツ、ホラン教会司教トリスタン・メイノルス、国王陛下第三王妃のイザドーラ・アークママ。 내가 보기엔 셋 다 범인 관상인데 승가 씨는 함정을 파보자고 제안하는데 リーゼは先日15歳の誕生日を迎え成人したばかり。これから1年間
王宮から出て修行をするのがしきたりだ。そこで工房を作るんだ。 그래서 바지 사장을 내세워 새로운 공방을 하나 만들고 그곳에서 리제를 수행시키며 누가 정보를 캐내려 하는지 지켜보겠다는 것. 그리고 그곳의 바지 사장은 아무래도 크루트가 되는 전개겠죠. 공방에 일을 하러 왔던 크루트는 문이 잠겨 있어서 시무룩하게 돌아가는데요. 배를 채우고 있는데 짐꾼이 필요한 한 파티를 보게 되고 しかし運び屋がいないとなると今回の依頼は断らざるを得ないでござろう。荷物持ちなら僕じゃダメですか？ 우리 크루트는 구직 활동 참 잘하네요. あんたみたいなガキに運び屋が務まるわけないっす。お前も似たような年だろ。すまない、妹が失礼した。しかしこいつの言う通り冒険者の運び屋というのは簡単ではない。特に今回狩ろうとしているアイアンゴーレムは重さが200キロほどある。 그 정도는 거뜬하다고요. 이것 봐요. 거뜬하죠? 俺は関西重戦士をしている。拙者は団蔵、職は侍。私はレンジャーのシーナよ。パーティーさくらだ。よろしく頼む。僕はクルトと申します。よろしくお願いします。 각자 인사를 나누고 의뢰지에 도착합니다. なんだスライムじゃない。そんなの核を潰せば倒せるよ。 아이고, 슬라임조차 퇴치 못하는 연약한 우리 크루트. 戦闘は苦手って言ってたけど本当にダメなんだね。気にするなよクルト。戦闘なら俺たちに任せとけばいいんだ。あれ、失敗したのになんで怒られないんだろう。炎の龍河の時と全然違う。そんなに痛いの？歩ける？大丈夫です。 안으로 들어가자 징그러운 고블린이 나타났는데 아무래도 한두 마리가 아닌 듯합니다. 마침 숨겨진 문을 발견한 크루트. でかしたぞクルト。出口を探すの手伝ってくると。シーナさん、聞けクルト。出口を探しながらあの数のゴブリンどもから逃げるのは不可能だ。 하지만 두 사람만 도망치라고 하는 오빠. シーナを頼むぞ。 전 직전과는 너무 다른 분위기네요. 仲間だって認めてもらえたのに僕は何もできない。兄さんも団蔵もきっと生き延びる。私たちは進もう。 그런데 하필이면 이곳에 더 위험한 마물이 기다리고 있었죠. アイアンドラゴンゴーレム。 그리고 크루트의 숙소에 찾아온 누님과 리제. 당연히 안에는 아무도 없었고 クルトなら冒険者パーティーさくらと共に東北東にある洞窟に向かいました。 거 누구요? 誰なんだ？なぜクルトのこと？ユーリさん。 그래도 혹시 모르니 그 동굴로 찾아가 보기로 하는데 ユーリさん、クルト様の靴跡です。ここは足跡が見づらいですね。ロングセンス。感覚を強化する魔法か。 아니요. 킁카 강화 마법입니다. 誰かが奥で戦っているみたいです。 수많은 고블린들의 고전 중인 두 사람. こんな依頼断るべきだったんだ。ごめん、クルト。こんな仕事に巻き込んで。大丈夫ですよ。脱出しましょう。この邪魔なゴーレムたちを片付けてきますね。 그리고 골렘은 크루트가 회 썰듯이 쓱싹쓱싹 해체쇼를 해버리죠. 何？アイアンゴーレム系の採掘には慣れているんです。 누가 괴물이야? もう一人の仲間が持ってきた案件だったんですが、討伐訓練から逃げ延びたゴブリンが大量にいる可能性があることは聞いておらず。 반성의 시간을 갖고 実は今度新しい工房ができるんだ。 누님은 크루트와 파티원들에게 새로운 공방에서 같이 일을 하자고 제안합니다. 町へ戻ったら適性検査を受けてみたらどうだ？ 아 그렇네. 처음에 전투계 적성만 받았었지. 미미코에게 나머지 적성 검사를 받는데요. 그 결과는 과연 ハロワの適性ランクって G から SS までしか測定できないの。 측정마저 불가한 SSS 랭크. 潜在魔力も私よりずっと優れていたわ。クルトちゃんには掃除、調理、採掘が B ランク、他が C ランクって伝えたよ。 이들이 가는 곳은 마족 영토와 가까운 변경 마을. 여기는 크루트가 잠시 알바했던 그곳이네요. 자, 여기가 우리 집이야. 아무것도 없는데요. クルト、一人で工房を作ることはできるかい？ 3日あればできると思います。3日 집 짓기는 크루트에게 전임하는데 이거 너무 부려먹는 거 아니요? 크루트를 제외한 모두가 숙소로 돌아오고 聞かせてもらえるんだよね。洞窟でのこと。アイアンゴーレム系の採掘には慣れてるって言って。教えて、クルトは一体何者なの？ 여동생의 이야기에 누님은 진실을 이야기해줍니다. 私の名はリーゼロッテ・ホムーロス。
この国の第三王女です。ゆえあって今の私は身分を隠しています。 리제가 누군가에게 노림을 당하고 있고 크루트는 알 수 없는 마을에서 온 어마어마한 능력자고 정작 본인은 아무것도 인식하고 있지 못하다는 것. そもそも新しいアトリエマイスターというのはクルト本人のことだ。これも秘密だがな。待って、なんでそんな騙すようなことを？クルトは純粋すぎる。もしクルトに本当のことを言ったとしても信じてもらえないだろうな。 여동생은 이런 일들이 이해가 가지 않는데요. だから私はあの子を守ってやりたいと思ってる。クルト様の友人として改めてお願いします。クルト様を守るために仲間になってもらえませんか？クルト殿はすでに友でござる。仲間や友を守るのに理由なんかいらない。ちょっと考えさせて。 심란한 마음에 크루트를 찾아가는데 クルトだって本当のことを知るべきなんじゃ。ああ、椎名さん。全部クルトが掘ったの？はい、採掘は B ランクなので。 B でもこんなんできるか？クルトすごいね。僕の故郷じゃ1日で数十軒の家が建つなんてよくある話ですし。よくある話じゃない。 상태를 보고는 납득하기로 합니다. 俺たちは夢を見ているのか。 3일 뒤 대저택이 완성되었습니다. まずはエントランスです。豪華すぎ。地下は2階まであります。広すぎ。館内の水はすべてここで生成しています。やりすぎ。 저도 크루트에게 집장만 하나 부탁하고 싶네요. 으하하하. こちらがアトリエマイスター様のお部屋なんですけど。 바지 사장이 오지 않자 걱정하는 크루트. それよりクルトの部屋は？キッチン横の小さな休憩スペースで寝泊まりしようかと。この部屋でいいじゃないか。どうせしばらく使わないんだし。とんでもないです。 2시간의 설득에 겨우 오케이를 받아냅니다. この屋敷に呪いよけの結界を張ることはできるかい？それはちょっと難しいですね。 오잉? 크루트가 못하는 것도 있군요. 그래서 미미코에게 받은 부적을 여기저기 박아두는데요. 다음날 마음으로는 이미 크루트와 결혼한 리제. 大体なんだそのハレンチ極まりない格好は。何か勘違いしてませんか？ほら。 다 같이 따뜻한 아침 식사를 하고 そういえばクルトは？先ほど雑巾を持って掃除に行かれました。なんでも館のあちこちに落書きがあって。 아, 마사카! だがあれは一度貼ったら絶対消えないってミミコが。ああ、ユーリシアさん、大丈夫。 지워지네요. 特にリーゼさんの部屋の周りにたくさんあったんですが、何だったんでしょうか。最近噂の落書き魔、落書き인기の仕業で 대충 낙서 마무리에 지실 거라고 얼버무리는 누님. リーゼが死角に狙われてるという話をせずにごまかしたが、ゴフはもう手持ちがない。波紋だよ。マーレフィス元修道女。 불꽃의 용아의 한 명, 수도녀. 길들과 하도 진상이라 파문이라는 건데 시키는 대로 하면 사제직을 주겠다고 하죠. 飲みたまえ。 와인을 마시자 몸에 주문이 새겨집니다. そのワインには呪術による毒を含ませておいた。君の体は水以外のものを受け付けなくなる。これは試練だよ。第三王女リーゼロッテの暗殺に力を貸すのだ。 오늘도 맛있게 크루트의 요리를 먹는 두 사람. また私が呪いにかかった時は作ってくださいね。もう呪いを受ける心配はないですよ。この屋敷全体が呪い返しの結界の役割を果たしているので。 아, 그런 뜻이었어? 혹시 누군가 저주를 내리려고 한다면 튕겨내어 이렇게 된다고 합니다. 一応ミミコたちにも伝えておくか。ちょっと出かけてくる。 누님과 미미코는 빛나고 있는 수상한 시신을 발견하는데 死んでも光ったままなんだな。クルトが全面的に協力してくれたら今日中にでも解決できるのではないか。 이 건에 대해선 미미코가 꼬붕들을 시켜 조사해보겠다고 하죠. 그리고 갑자기 마물들이 벌떼처럼 몰려오는데 スケルトンなんて数だ。 근데 무슨 일인지 해골들이 벽 안으로 빨려 들어가죠. 将軍、この城壁は一体。 아니 이 사람은 크루트가 알바하던 곳의 현장 감독 그리고 수도녀는 무언가에게 마력을 뺏기고 있는 상황. 教会の司教が上級悪魔と契約を交わし従えている。王女を殺すために。昨夜スケルトンの襲来があったとも聞きました。だがそいつらは壁に触れた瞬間
全て浄化してしまったらしくてね。壁に触れて浄化なんて僕の村ではよくある話ですが。 역시 크루트가 만든 성벽이라 그랬군요. ちょっと西の遺跡を掃除しに行ってくる。 누님은 둘에게 절대 공방에서 나오지 말라고 신신당부합니다. 落書き魔のこともあるし、リーゼのそばにいてやってくれよ。そうでした。リーゼさん、僕がそばについていますからね。これがあれば。 크루트가 손대지 않은 동쪽과 남쪽에서는 끝없이 마물들이 들이닥치고 있는데 기사단장이 회의를 하고 있을 때 찾아온 세 사람. リーゼロッテ第三王女はこの町にいらっしゃる。ならば王女の護衛にも兵を割かねば。 당신들이 여기 있는 마물들을 상대하는 동안 누님 혼자 마물 발생지를 친다는데 我々には秘密兵器がある。とっておきだよ。しかし一つ条件がある。 유적지에는 자신도 동행하겠다고 하죠. 副将軍のジェネリクが踊り部隊を率いて魔物の軍勢を引きつけ、あなた方にも協力を仰ぎたい。町は私たちが守っておくね。私がこれを投げ込んだら目をつぶるんだ。行くぞ。 크루트표 빛의 마정석의 효과는 어마어마했습니다. 그 시각 집에서 크루트는 작은 검을 하나 만들고 있는데요. 僕に何ができるだろう。 자존감 제로의 자괴감에 빠진 크루트. 검을 완성했지만 썩 마음에 들지 않은 듯한데 失敗作だな。あら、その剣、クルト様が？ええ、とても美しいですね。リーゼさんに差し上げます。抜き身のまま頭上に掲げると魔法が発動するので気をつけてくださいね。 그렇게 마검은 리제에게 선물로 주고 リーゼさん、誰かに狙われてるんじゃないですか。気づいてしまわれたのですね。本当に申し訳ないと思ってます。今こうしている時もユーリさんたちは命がけで西の遺跡を目指しています。さっきユーリシアさん掃除しに行くって。落書き好きにとって遺跡は最高の落書きスポット。つまりユーリシアさんは落書き인기を退治するために向かったんだ。行きましょう、リーゼさん。一緒に西の遺跡を掃除しに行きましょう。 나가기 전 거울 앞에서 단장을 하는데 抜き身のまま頭上に掲げると魔法が発動するので気をつけてくださいね。 누님과 단장 아재가 열심히 싸워보지만 너무 많은 숫자에 앞으로 나아가기가 힘든데 위험한 순간 파티원들이 지원 나왔습니다. 見つけたよ。この先の建物から出てきてる。 여기는 우리가 맡을 테니 두 사람은 어서 안으로 들어가라는 떼고자루도노. 안으로 들어가자 이들을 반겨주는 오야붕 마물. デーモンロード。あいつが魔物を召喚してるのか。凄まじい威力だ。 하지만 아무리 공격을 해도 끄떡없는 오야붕. 수도녀의 마력을 뽑아먹고 있기 때문이지롱. ここまでの貴様らの戦い見ていたぞ。 아니 환경 로봇이 여기서 왜 이러고 있어요? 대가리를 날려도 소용없는데 그럼 어떻게 죽이지? 貫通しましたよ。さすがですわ、クルト様。 땅을 파서 수도녀 앞에 나타난 크루트와 리제. 私が王女暗殺に関わっていることは調べがついているのですね。ホラン教会からは破門されましたから。すべてはトリスタン司教の。教会を破門された腹いせであちこちに落書きしちゃったってことですね。トリスタン司教。 얘라도 제대로 들어서 다행입니다. まさかマーレフィスさんがあの落書き인기だったなんて。彼は何を言っているのでしょう。ユリシアさんはどこですか。彼女たちなら上の階です。 리제는 누님을 도우러 가고 크루트는 마법진을 지우기로 하는데 じゃあマーレフィスさん掃除しちゃいますからね。これはこすって消えるようなものでは。 청소 전문 업체도 이 정도는 못할 듯. 마법진이 지워지자 피하기 시작하는군. 으하하하. とどめを刺してよ。 와 안돼! 여러분 그동안 이 애니를 시청해주셔서 감사합니다. まったく愚かな姫だ。愚か者はどちらでしょう。 헤헤 속았지롱. リーゼ。 이것이 크루트가 준 검의 마법이었죠. クルトが作った魔剣。覚悟なさい。
오야붕 안녕. なんでしょう。まさか倒した。なんでここにいる。工房にいろって言っただろ。何かしなければと。ただ隠れているわけには。死んだと思ったじゃないか。ごめんなさい。リーゼが謝ることじゃないよな。王女殿下の助けがなければ二人とも死んでいました。お二人のひどい怪我を見れば、これがどんなに大変な作戦だったかがわかりますし、町を、そして私を守ってくださりありがとうございます。マーレフィスさん、これお弁当に持ってきたんです。 죽기 전 마지막 오니기리를 먹는데 예상대로 저주는 사라집니다. まさかクルの力だったというのですか。今までもずっと。 이제야 쿠르트의 위대함을 깨달은 수도녀. 申し訳ありませんでした。クル。 그래도 양심은 있는지 사과를 하는군요. あ、ユーレシアさん。미미코의 꼬붕들에 의해 잡혀가는 수도녀. やれやれ。二人のおかげで命を救われるとは。 이제 우리의 집으로 돌아갑시다요. 一緒に帰る仲間がいて、帰る場所がある。心の底から楽しいと思えるんです。 그날 밤 잔치가 열린 마을. 傷が治ってる。そういえば俺も。ご飯を食べたら傷が治るってよくある話ですよね。そんなよくある話はどこにもない。 애기 시절 쿠르트. 君、行商人さんの娘さんだよね。ねえ、何をしているの？いい天気だね。お父様にハスト村の人とは話すなって言われているの。この村の人は少し変わっているから私に変な影響があったら困るって。 역시 쿠르트의 고향은 이상한 마을이었어. 의뢰를 받아 옆마을에 찾아왔습니다. 물 부족 현상 때문에 곤란한 상황인데요. あれ、みんなは？丘の上でござる。鳥の管理をしていたおじいさんがぎっくり腰らしく、鳥たちの世話を手伝いにと。私は隣村まで交渉に行ってくる。承知。 그런데 그 옆마을도 물 부족 현상은 마찬가지. 여기는 뭐죠? 水不足だって話だったのに、こんなところに池があったのか。ああ、水鳥たち喉が渇いてたみたいだから地下水脈から水を汲み上げました。 이제는 놀랍지도 않습니다. すごい、もう依頼を終わらせちゃったんだ。 담례로 여러 종류의 알을 받아 기쁜 쿠르트. 그 시각 음흉하게 생긴 영주를 만나러 온 리제. 姫様がいらっしゃる町には名前がないことはご存知ですか？名前は大使が決まってからその大使によりつけられるのが通例となっているため。 이런저런 이야기를 나누다가 姫様がいる工房のアトリエマイスター殿に辺境町の大使になっていただきたいのだ。 쿠르트가 퇴수가 될 상황이 되어버리죠. やっちまったなリーゼ。眠くございません。そういえばクルト様は？クルトなら子育てに夢中だよ。子育て？もらってきた水鳥の卵の一つが孵化間近の有精卵だったらしくて。さすがクルト様、とてもお優しいですね。ユーレシアさん、卵が帰りました。 알에서 태어난 건 물새가 아니라 사람인데요. 生まれた時からこのままの姿でした。卵から人の子は生まれない。おそらく魔物の類だろう。 하지만 아기의 정체가 마물일 것이라며 죽여야 한다는 누님. この子を僕に育てさせてください。ママ。 엄마 한마디에 마음이 스르륵. あなたとクルト様の子ではありませんわよ、ユーリさん。 오잉? 여기도 엄마? さくらで面倒を見ますよ。ちゃんといい子に育てるんで。私たちが見てれば悪い子にはならないと思うけど。 모두의 설득에 다 같이 아기를 키우기로 결정합니다. アクリの毛髪と唾液が入っている。ミミコに渡して。この子の正体が少しでも分かればいいんだけど。 다음날 순식간에 아기 방을 만든 쿠아빠. 内側からは決して鍵を開けられないここはアクリを閉じ込めるための檻。辛いだろうが少なくともミミコから返事があるまでは。じゃあアクリを頼むよ。パパ、ママ、アクリも一緒に行く。ごめんねアクリ、僕たちはこれから仕事なんだ。それまでシーネーの言うこと聞いてお留守番だよ。 그리고 외출하는 두 사람. 何か聞こえたような。
오잉? 이게 무슨 일이죠? なんでここにいるんだアクリ。 그렇게 아쿠리도 함께 셋이서 의뢰자를 찾아왔습니다. そちらは工房の方々ね。今日はよろしくお願いします。それにしてもまさか新婚さんがいらっしゃるとは思わなかったわ。パパとユーリママなの。アクリ。 얼굴에서 피날 것 같은데요. それで仕事というのは。豚ちゃんたちが最近あまり餌を食べてくれないの。夏バテかもしれませんね。夏バテを解消する餌を用意してみますね。 돼지짱들의 식사를 만드는 중 하늘에 나타난 용. ユーリシアさんダメです。クルト。 밥을 뺏어 먹는 용. 家畜用の餌を作ってるとドラゴンが餌を分けてもらいに来るってよくある話なんですよ。ないよ。血の匂い。 어디선가 나는 피냄새에 주변을 살펴보는 누님. ファントム。一体誰が。ユーリシアさんどうしたんですか。来るな。クルト。子供を渡して。子供。クルト。いいから行け。 둘 다 일로 와라 용. 強い。 강한 반삭씨에게 우리 누님이 밀리는데요. どこかで崖崩れかしら。さすがクルトが作った魔法書石。お前。 알고 보니 마족이었습니다. なぜこんなところに。この100年魔族は人間の前に姿を現してはいなかったのに。ここまで深で変化の魔法解けた。クソ。武器になりそうなものは全部使ってしまった。頼むよクルト。早く辺境町に戻ってくれ。悪いが私は。 다시 돌아온 크루트. このバカ。なんで戻ってきた。なんでって逃げるためです。 돼지짱들이 때로 몰려오고 있습니다. アクリは安全なところで待っています。 하지만 빠이야! 한 방에 다들 날아가 버리고. クルト探検を借りるよ。私ももう諦めたりしない。あの炎をこの剣で切り裂く。ダメか。 ユーリママ。 딸내미까지 갑자기 등장. なんだ今のは。魔法を自ら散らした。なんでアクリは上から落ちてきたんだ。落ちてきたのでも飛んできたのでもなく急に現れたんです。転移石なしで転移したっていうのか。しまった。集めて戻さないと。今すぐ治療します。 돼지짱들도 다들 건강하게 돌아왔습니다. 푸아빠는 용을 타고 어디론가 먼저 가버리고 ユーリシアさん。 반삭씨를 데리고 왔는데요. クルト、そいつは。実は。あ。何してる。あなたの薬を作っているんです。あなたの薬にしびれ薬を混ぜました。ヒルデガルドちゃんとは違うよね。 동네 옛 친구의 이름에 반응하는 반삭씨. っていうことがあって。魔族って毒が効かなかった気が。 그렇게 기절한 반삭씨까지 데리고 집에 돌아왔는데 おかえりなさいユーリシアさん、クルト君。アトリエマイスター様がいらっしゃいましたよ。はあ。 사장이 나타났습니다. 僕の名前はリクトだ。これからよろしく頼むよ。はじめまして、クルトと言います。君のことは聞いてるよ。これからも工房を支えてほしい。はい。 알고 보니 리제의 검으로 만든 구신입니다. 3일 뒤 미미코가 찾아왔습니다. 結論としてはわからなかったんだよね。あの子の髪や唾液を調べてみたんだけど、人間のものと全く同じだったの。ただし爪からわずかに魔法の結晶のような成分が検出された。じゃあアクリは魔物なんでしょうか。それもわからないの。 결론은 어떤 존재인지 알 수 없다는 것인데 미미코가 아쿠리를 보호하겠다고 하자 ダメです。 또 맞서 싸우는 쿠아빠. アクリは僕たちと一緒にいます。
우리 애는 착하단 말이에요. 私もクルトに同意見だ。私もあの子を信じています。 엄마들도 거들자. 分かったよ。そうしてちょうだい。ありがとうございますミミコさん。 그리고 반삭 씨를 만나러 왔는데요. 来ると言った。ヒルデガルドと。誰だい？うちの村によく来ていた行商人の子です。 크루트의 옛 친구 힐데가르트를 구하기 위해 이곳까지 왔다고 하죠. ヒルデガルド様、太鼓音辺境博の城の地下、幽閉されている。そんな、どうしてそんなことを。それならなぜアクリを狙ったんだい？私、辺境博、あなたたちを調べていた。 조사 중 능력자 아쿠리를 발견하고 あの力があれば、ヒルデガルド様、助けられる。ヒルデガルドちゃんとやらは助けてあげる。 반삭 씨는 여기에 두고 대신 힐데를 구하러 가기로 합니다. ヒルデガルドちゃんは必ず助けます。これが太鼓音辺境博の屋敷の見取り図だよ。 이제 구출 작전을 짜보기로 하죠. 너구리아제는 딸을 낳다 부인이 죽고 얼마 전에 딸마저 죽었다는데 屋敷の中に一つだけ太鼓音辺境博以外誰も入ることを許されない部屋があるんだけど、そこに食事を持って入る彼の姿が目撃されてる。 아무래도 수상한 주방 안쪽. 鍵を開けることができないのなら鍵を開けさせればいいんです。 리제의 검으로 구신을 만들어내요. 스스로 잠긴 방의 문을 열게 만들겠다는 것. 시기는 다음 주 영주 도시 축제날 구신 사장이 인사차 방문한다는 핑계로 너구리아제 집으로 들어가겠다는 것이죠. 作戦の決行は兵士たちも疲労困憊しているであろう3日目です。 첫째 날은 셋이서 축제를 즐기고 둘째 날은 누님과 크루트의 데이트. ここでリーゼとの差を見せつける。 불타오르는 의욕도 잠시 괴롭힘 당하고 있는 누군가가 눈앞에 보입니다. 당연히 이를 보고 가만히 있을 리 만무한 크루트. どうしてこんなことするんですか。ガキが出しまってくんな。 부자가 팔고 있는 만주 가게에서 이상한 놈들이 맛이 없다며 깽판을 치고 있던 것인데 これ一つ買います。はい。 직접 먹어보니 아주 맛있는 만주인데요. 네가 뭔데 평가해? 工房の職員だよ。工房？ 하지만 공방 직원인 걸 알자 도망가는 놈들. 大丈夫ですか。ちょっと見せてください。ひどい、骨が折れてる。 아버지는 뼈가 부러져 크루트가 인근 병원으로 옮기고 甘いものでも飲もう。一つ頼む。はい、お一つですね。今日の午後、露店の料理大会が開かれるんです。注目は2年連続優勝のガルゲール料理店。 알고 보니 요리 대회 때문에 다른 가게에서 사람을 푼 것. かなりひどい骨折だったみたいで、店主さん明日まで入院だそうです。 그렇게 데이트 대신 만주 가게 돕기가 시작됩니다. 私も手伝う。はい。もう無理です。え？おまんじゅうに使う肉あんも全部ひっくり返されてしまって。大丈夫。私たちがついてる。 다 떨어진 재료는 누님이 준비하기로 하고 그 사이 이곳을 파겠다는 크루트. 大丈夫です。すぐ掘れますから。そういう問題じゃ。せめて許可取ってからにしてくれ。え？ 이곳이 유력 우승 후보 디저트 가게. さすがは3連覇を目指すガルゲール料理店のドーナツ。ありがとうございます。すげえうまいなこのまんじゅう。中身が真っ黒、珍しいわね。 그런데 사람들이 다 만주를 먹고 있네요. あの店はゴロつきどもに潰させたはず。おまんじゅう10個ですね。かしこまりました。 찾아가 보니 많은 사람들이 줄 서 있고 なぜ営業できている。しかも隣のこれはなんだ。 족탕까지? あん真っ黒でしたよ。何か腐ったものが入ってるんじゃないでしょうか。確かにうちのおまんじゅうのあんは真っ黒ですけど、食べてみてください。真っ黒だ。これは一体。赤豆を甘く煮てこしたものです。 아마 이곳은 팥으로 만든 만주가 없는 듯. なんとも食欲をそそる香りで食べずにはいられません。くそ、なんだというのだ。こんなまんじゅうごとき。なんだこれは。驚きました。何か作るのに秘訣があるのでしょうか。このまんじゅうはここの地下から引いてきた温泉水で練り上げ蒸している。つまり温泉まんじゅうさ。もしや太鼓音辺境博の許可もなく温泉を掘ったのではあるまいな。許可なら取ったとも。リーゼロって第三王女がね。この紋章は。そして掘り当てた温泉は
今後町の管理下に置かれることになっている。これは新たな観光名所になりそうですね。 암튼 만주 가게는 하플이 되고 이 아재는 만행이 걸려 끌려가죠. 드디어 셋째 날 힐대장 구출 작전을 한 번 더 확인하고 目標は厨房の奥にあるここだ。そんなところにヒルデガルドちゃんがいるんですか？ヒルデガルドさんが捕まっている証拠を抑え解放するよう説得するよ。心配だろうけど任せてくれクルト君。はい。 크루트는 만주 가게 일을 도우러 왔는데 단체 주문이 들어와 급하게 만들어 배달까지 하게 되는데 하필이면 그게 너구리 아재의 집. ここってヒルデガルドちゃんが捕まっているお城。王女様にお出しするためのお菓子だったんですか？急ぎの注文と聞いて僕が作っちゃいましたが。心配いりませんよ。ただ会談が終わるまでこちらにいてもらえますか？わかりました。 리제와 누님도 순조롭게 계획 진행 중 주방에서 기다리던 크루트는 지도에 나오는 의문의 방에 신경 쓰이는데요. 딸내미 덕분에 퓨 하고 들어왔습니다. そこに誰かいるの？大人の女性の声。まさかヒルデガルドちゃん？すぐに開けるから待ってて。ヒルデガルドちゃん。 오잉? 누구세요?